皆さん、こんばんは、ゆきです。皆さんこんばんは、メイです。今日は、何をしますか？先月、L が来たんですけど、まずね、それを読みたいと思います。ございます。そして今日の動画を見て知りたいことがあります。メイちゃんとゆきちゃんの初めて見たアニメは何ですか？それとも大好きなアニメは何ですか？どうしてですか？アニメを見るときはどんなことをメインにして見てますか？ありがとう。私は、7年生の時、ナルトを初めて見ましたね。私は、10歳、11歳、そのあたりから、シュゴケラというアニメと、カッカタサクラ、その2つを同時に見て、アニメにハマりました。でもその2つはただ見ただけね。あんまり好きとかじゃないけど、私が、このアニメの世界に、が入るようになったのは名探偵コナンのおかげです。今も見てます。自分が声優が好きだから、声に集中して声優は誰なのか当てること、それともう一つは、声に集中して何を話してるか、文法、単語、喋り方、それに集中してます。私は、やっぱりストーリーとアニメーション。今日はね、ちゃんとテーマが用意していたんだけども、それは、配給について話す予定です。配給って知らない人いないんじゃない？まあ、いないんじゃない？有名だし。そうだよね。まあ、あるね。あるある。あるある。はい。で、さっきのお話に戻ると、ちなみになんですけど、私、今5回目じゃん。最近見てるのは。それで私、すごく好きだから、メモとかも取ってるね。ナオアはすごい好きとか、もうそういう、すごいセンスとかあったら絵も描いてるし、まあそういう感じで。はい。その中でね、もちろん、一期一期がすごいし、一話一話はすごいけど、めちゃくちゃ好きなシーンがあるんですけど、第一期の2話に、影山がひなたを初めてトースあげた時なんですけど、BGM がすごくかっこよくて、めちゃくちゃ好き、それ。あと、4話の、影山が、中学校の時、トラウマみたいなもので、トースあげたんだけど、誰もいなかったよね。なんかで、それを、誰もいないと言ってる時にひなたがいるぞって、なんか、撃つ満々の姿が、それもすごかったし、あと、やっぱり、10話のね、俺がいればお前は最強だのセンス。それがめちゃくちゃ好き。その時のひなたの顔がね、すげえ気持ちよくて、めちゃくちゃ好きなの。覚えてる？覚えてる。俺がいればお前は最強だ。それについてなんか、青春だなとか言われたみたい。なんか、それから青春がいいなとかね。おじさんで言うかな？町内チーム。そう。鵜飼監督の仲間。で、一緒にやってたんだけど、菅さんと西野屋と朝日たちは、お背中は俺が守ってくれるだっけ？西野屋が言ったその。でもセリフが違う。なんだかわかんない。もう、忘れたんだけど、なんだろうね。もう一回通すくれとか、かなわかんないですけど、そういう時とか、さっき影山は、俺がいればお前は最強だとか言って、青春だなと。それもめちゃくちゃ好きだな。そう。はい。そうね。あとね、なんか、面白いことがあって、気づいてるかもしれないですけど、学校の名前は動物の名前をつけてるんですよね。猫もカラスの。そう。カラスのならカラスって動物から、で、あと、袋田にならフクロウ。そう。だからそれも面白いなと思ってる。
もちろん、名前だけではないね。性格もちょっと似てる気。がする。うん、そうそうそう。あとね、最後に、めっちゃアニメシがやっぱり、すごい。そういう、そういうアニメシがすごく綺麗とかは言えないんですけど、やっぱりすごい。メイちゃんそのバレーボール試合見たことある？外で本番。いやいや、動画でもいい。そうね。外では一回見たことある。そうなの？外で？ふふん。外でまで見たことあるんだ。すげえ。そうで私はも、見たことない。バレーボールのルールが知らないから、ただ見てるだけ。ビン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 で何が起きてるのもわかんないし、どっちがつけたのもわかんないし、まあ見たことはあるけど、何が何だかわからないっていう。そうね。私はただ動画だけ見てたんだけど、やっぱり動画は上から見せるんですよね。上から。でもアニメシンだからこそ、いろんな角度から描いている。それがめちゃくちゃ気持ちいいと思うよね。スパイカーがスパイクするときとか、サーブするときとか、トーツするときとか、レシーブするときとか、ちゃんと描いてるから、めちゃくちゃいいなぁと思う。そう。だから、そういうアニメーション。そう。だから、やっぱりいいなぁと。配給といえばね、私がすぐ思い出すのは、カラスの校長先生のズラ。いつも大地の頭の中に乗るんですよね。2回くらいかな。2回とも大地の頭の上。それめちゃくちゃおもろいよね。それも、配給のいいところね。スポーツアニメだから、スポーツだけじゃなくて、そういう面白いところもたくさんあるから、見るの楽しいよね。あと古舘先生が、ホラーが好きらしいで、古舘先生は漫画家ね、配給の漫画家で、ホラーが好きらしいだから、たまにホラーシーンズとかを、面白く書いたのも、すごくおもろ。そうそう。野屋さんが縮んだこととか、朝日さんが髪を下ろして、君たち大事で怒られるぞ。ガーッそれでマジで怒られたんだけどね。近所迷惑。やっぱりそういう面白いことなら、そのバカ4人ですね。日向影山、田中野屋さん。そのバカ4人めちゃくちゃおもろいよね。東京にいた時も、普通の鉄塔を、東京タワーと思うバカたちと、さっき、シティボーイもめちゃくちゃおもろい。シティボーイ。その時、月島めっちゃ笑ってたもんね。そういうところもいいよね、配給は。そう。いろんなものを感じられるんですね。面白い、緊張感、たくさん。そう、楽しい感、そうです。いろんな感情、同じところでね、感じますので、最高っていうことで、私はもう5回も見てますよ。私はそこまで見てない。3回を途中くらいかな。そっか。最後まで。でも、覚えてるから見てもちょっと、次見て何回も見てるよ。それくらい価値があるんですよ、すごく。そう、そのくらいいいです。そこまで見るくらいいいんだよっていう、その後、全然聞こえなかった。そうなの？じゃあもう一回言うと、このね、配給の話は、声優の話と同じく、もう止められないから、この辺で終わりましょう。って言いました。はい。はい。そうね。最後にね、これ、私、配給初めて見たのは、めいちゃんはいつ？私は、
大学1年生になる前、だから2018あたりかな。ああ、多分同じじゃん、じゃあ。うん、同じ。そうそう。私もそうだったんだけど、友達がね、これ見てみって言ったから、何のアニメって言って、スポーツだよって、スポーツあんまり好きじゃないなと言って、見てみたんだけど、初めて見たから3日間ずっとね、見てたんですよ。1日中10時ぐらいずっと見てた。そういう感じで、なんだろう。私、最初はね、スポーツ、そういうのはあんまり好きじゃなかったんだけど、配給で、スポーツアニメも好きになったりとかしてて、なんか言いたいのは、その友達をね、ありがとうと言いたい。なぜなら、その、配給のおかげで、今の私になったっていう感じだから、そもそも声優たちのことは配給きっかけなんですよ。ほほう。YouTube で、そういう、配給ラジオって見つけて、なるほどね。そういうのは声優なのだなと。そこから、だんだん声優のことを分かってて、そういうね、声優のことを好きな人たち、メイちゃんと会って、今やってるから、そう、だから、きっかけだね。きっかけさえあれば、いろんな人にも出会えるし、いろんなことにも、出来事も起こるっていうね。きっかけは小さいけどね、本当に、なんていうか、きっかけさえあれば何でもありだよね。そうだよね。そう。はい。じゃあもう30分以上経ってるのでそろそろ終わりましょう。はい。じゃあ皆さん、はい。ここまで聞いてくださってありがとうございました。ここまで聞いてくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい、お会いしましょう。はい。あと、YouTube もやってるので、ぜひ、サブスクライブお願いします。はい、チャンネル登録よろしくお願いいたします。はい。じゃあ、またね。バイバイ。